2番手のトリコさん、よろしくお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。トリコと申します。初めて出演します。よろしくお願いします。はい、1回目で初めては当たり前やということで言われまして、その通りでございました。はい、私たち3人は皆様から見て、右から3人ですね、帽子、この黄色と緑と赤、この3人が関西から参ります。そしてピンクの、帽子をかぶっている可愛らしい清水さんも京都から、はい、トリコはこの3人なんですけど、強力なも助っ人で来ていただきました。そして、一番皆さんから左手ポンチョを着ている彼は新潟から来ておりまして、はい、また紹介させていただきます。まずね演奏の方から始めさせていただきたいと思いますけれども、1曲目は、アレキパのカーニバルという、ペルーのお祭りの曲なんですけれども、私たち関西人なんでなんかしないといけないという使命に駆られてまして、替え歌を作りましたので、最初と後半はのところは一番最初と最後は、一応日本語ですので何言ってるか一応聞いていただいて、合いの手がね「チャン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 」なんで5つ手拍子をご一緒にしていただけますと嬉しいございます。では、いきます。いいですか？はい、はい、では、藤井さんフルで音楽祭ダーティーみんなで見るか見るかさんありがとううまいグループばかりごめんなさい私たちが演奏してごめんなさい勝手に前のソードエステカナードリとしもれ
んけど。ね、大阪人関西人は何でも知らんけどって言われてるんですけど、私たちあんまり使ってなかったんだけど、なんかそういうふうに言われてたら使うようになりました何でもね、言った後に知らんけどってね。なんか去年の流行語大賞にもね、はい、ノミネートされてましたよね。あんまり使わないかったけどね、流行語になってから使いました調子のいいやなはい、それ2曲目に行きたいと思います、赤いポンチョの女の子というね題名ですけれども、はい、大丈夫ですか？はい、ちょっとね賑やかなことが音楽をやることが多いトリコなんですが、ちょっと静かな曲もしてみたいと思いまして、ちょっと鳴り物をなしなしとか言って手伝ってもらっといてね。そうそんな冷たいやつたち、私たちまるちゃんかけてもよろしいでしょうかだからかまちゃんが立ってなさい言うたら立ってるかもしれないまあそんなことはしませんよ。私たちはね、もういつも皆さんに支えられてね、なんとかやっている3人で。皆様あってのトリコそうです、もうね、どんどんみんな取り込まれていってね、大変なことになってますけどね。そう、はい、それで赤いポンチョの女の子、はい、緊張しいで失敗しないように頑張ります。はい、頑張ってください。はい、あ、ゆっくり落ち着いて。なんでできないとかあったわ。足台忘れたんだ。あ、そうなんや。そう言われましても。いいです。はい、じゃあやりましょう。ちょっと待って。足台。ちょっと待つそうなんで、すいません、よかったら皆さん深呼吸でもといてください。足台になるものをちょっと探して。あ、すいません、ありがとう。申し訳ございません。ありがとう。なんか言ってみるもんですね。でもいいですか？出てくるんやね。素晴らしい。弁償します。洗って踏みつけました。大丈夫です。はい。いいですか？はい。あ
最後に回すことばかりを考えていて、ちょっとワンフレーズ飛ばしました。ごめんなさい。でも動揺しないトリコのメンバー、ありがとうございます。何でもあるね、ステージはいろんなことがね。なんでそんなそっと出てくるの？だんだん演技を覚えてきましたね。同じ川の飯は食ったけどペルー料理食べた。はい、次の曲は？次の曲はワイのアイマラです。かわちゃんずっとチャランゴを弾いてるんですけど、よく見るとね、これバリトンのチャランゴですか、普通のチャランゴをね使い分けてますので、はい、そういったところもご注目ください。どんどん絡んでもういいや。相当緊張しています。ごめんね。なんでこんなくるくるなってるんですか。わからない。20回もありました。次のレナーダで使えようよ。もっと回しましょうか。体回ったから。見てるだけで目回りそうですよ。で、いけますか。はい。「
ありがとうございました。ワイのアイマラでした。プログラムとちょっと順番を曲入れ替えてるんですけども、4番目と5番目が変わっております。次の曲が、コージャ族のクエッカの方が先になりまして、5曲目が、ディアブラーダ・トリケーニャとなります。それでは、再び豪華なゲストをお迎えしたいと思います。そうですかね。忙しいでしょう。使っていただいて、ギター2台回してここ使ったらいいですか。はい。すいません。いや、立って、はい。カバちゃんみたいにぐるぐる巻きにならないようにね、首絞まったら大変なので恐怖にしてこれぐらいで大丈夫。今回は歌いませんけど喋ります。いいですか。はいはいはい、喋らせていただきます。はい、喋りに来ました。私担当は喋りです。はい、次の曲はコージャ族のクエッカということで皆さんよくご存知かなと思うんですけれども、今回ね新潟の八木君と八木さんとおっしゃいますが、なぜ出会ったかと言いますと、福島県で、私たちと八木さんは会って、それで今日こちらの静岡の方に来るということだったので、じゃあ一緒に一曲しましょうかということで、彼の得意な曲をということでコージャ族のクエッカを選ばせていただきまして、それで私たちの伴奏では心もとないので清水さんに先輩に来ていただきまして、京都から駆けつけていただきました。はい、ということで、コージャ族のクエッカをお届けしたいと思います。皆さんいいですか、準備はね。はい、クエッカですので、ね、またお手拍子などをお願いできたらと思います。ではプレメリータ
りちゃんアピールタイムどうぞ。アピールですか、そんな急に言われてもアピールすることないんですけど、皆さんこんにちは。新潟からやってまいりました八木と申します。緊張で今ガクガクしてます。いや本当にいい演奏できたかどうかわかんないですけども、いや今新潟で私一人で趣味でやってるもんでグループ組んでる人がいないんですよ。それで誰か同年代の方、私30代なんですけど組んでくれる方募集してます。あとこっそり彼女も募集してます。はい、素晴らしいアピールですね。大丈夫でしょうか。どこにいたのかな。これ使って。では先ほどのゴージャ族のクエッカ、私たちはゴージャスクエッカって呼んでたんですが、私たちの雰囲気の曲じゃないけれども、八木くんのおかげで私たちはそれを練習してやってみました。ではあんな難しいの初めて見たわ。難しい曲はあんまりやったことがないのに頑張りました。次は私たちっぽい曲をやります。プログラムの中ではね4曲目に書いてありますけれども、何やったっけ言うてディアブディアブラーダトリケーニャって書いてあるんですけど、これは私が作った題名曲名ですが、要するにねトリケーニャっていうのはトリコ風っていうことで私たち風なんですトリコ風の、ディアブラーダっていう意味なんですけれども、これからどんどんこう変化させたりね発展させてなんていうかねディアブラーダで楽しい皆さんの馴染みの曲を演奏するというのをやっていこうかなという感じでやっています。それは今ね本当はね曲が始まって勝手に後付けした今の曲名なんですけども、これから方向性ができました。そして、この、トリコ風のディアブラーダはいつも楽しい仲間にね参加していただくということでやっておりますので、皆さんね実はパンダが今日ここに来ておりますけれどもね、はい、はいね、はい、それから他にもぜひ一緒にトリコとやってくださる方どうぞステージの方にお越しください。あれ、なんか予定していたお友達がいないですね。どうしましたかね。どっか行っちゃったね。ちょっと逃げちゃったかな。ちょっとお化粧をしてるかもしれないんですけど、はい、やる？入りますか？はい、ピューピュー隊。ちょっと紹介しておきますが、彼も大阪の方で私たちと友達やったんですけど、今静岡に住んでまして、はい、それで今日こちらの方にね来てます。ミルカさんとお友達になりたいと言ってましたので、また後ほど彼と喋ってあげてください。はい、静岡市ですよね。今静岡市です。はいはい、梅本さんと言います。そしてお友達のリュウさんですね。はい、今日はい来られました。はい、行きましょう。はい、でははい、吹いて吹いて。はい、練習するいっぱい。もうやりましょう。もう時間がない。ごめんなさい。パンダ君と一緒のことしてくれたらいい。はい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 。行きます。でははいはい。
キマウスミッキーマウス明るく元気な元気者ミッキーマウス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 さあ歌を声高くヘイヘイヘイみんなで楽しいジャンボリーミッキーマウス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 マウスヘイいきますよビバビバトリコホルクローレのトリコ私たちのトリコになってね知らんけどな。ありがとうございます。どうもありがとうございましたちょっと時間伸びちゃったかなありがとうございましたちょっと長くなりました。友情祝電ありがとうございました。パンダちゃんも暑いのにありがとう。